情報がわからん。赤ちゃんプレイでもしようとしてんのこれ。これ、ガタイが良すぎるよ。久々に登場なのよ。単にクッキングパパなのよ。もうまずこんな胸の付け方してる子おらんから。アンドロイドみたいな。君たち、人間ロビンか。ごめん。ロビン。じゃあ、これ語ってあげよう。なんでルイバニーがああなってんのか。今日もなんだかんだで60枚送ってきてるからね。これ、まず、光沢さ加減とかは頑張って書いてるけども、はい。これただ単に突っ立ってるだけやな。くびれというかひねりが書かれてない。それがダメだね。はい、次、白猫くん。これは頭身だな。顔はよく描けてるけども、かがんだ時に対して腕は短くなって持てるし、重なりが描けてない。そのまま体が縮んだようになってる。もっとこの深みでこうならんと。で、奥の肉がこう。これが見えてないから、ただ単に体が縮んだだけみたいに見える。お尻も下がらんなあかんから。下がって、膨らんでる。そこが悪い。はい、オギくん。全然面白みのない絵になってました。それは、今言った通りよ。これだったら別にバニー姿じゃなくてもええやんって話になってくる。別にこれやったらメイド姿でええやん。バニースーツの良さでイラストを作らんな。それがなってる。これもな、バニースーツですって言ってこんなポーズで描いてくる人ほとんどいてないでしょ。全然自分なりに描いてしまって。全然誰のポーズとかを参考にしてるんじゃなくて、なんか描けるポーズで描きましたって。だからダメだ。なんも面白みがないやろ。バニーガールとかのグラビアとかコスプレとか見てみんや。全然こんなポーズしてないから。もうみんなお尻強調させたり、くびれ強調させたり、いっぱいやってるから。初心者ほどこういうことを全然せえへん。初心者の癖して、なんで武器を使わないの？何も装備がない状態でなんで挑もうとするのかって話。これがあって。もう、棒やん。棒。ラインが棒になって、何度も書けないもんは書かんでええねん。ツイッター受けって言えたら、自分の下手くそな部分は書いてこやんでええねん。こんななんか、車線の背景なんかセンスもないし、全然センスが極まってないねん。必要ないねん。余計なことするんやったら、もっとこのバニーの服にリソース割いてくれ。はい、次。これは、伸びたんじゃないの？でも、イラストでちょっと悪いのが、髪の毛の黒と、このバニーの黒と、タイツの黒。この黒がほぼ一緒。遠目で見たときに。光沢で割かし変わってるかなってなるけど、色合いのコントラストが一緒すぎる。このバニーのやつだけでも、もう一段階全体的に黒くすれば、評価はだいぶ変わってくるはず。だからこれだけでもいいから、ちょっともう一段階黒くしてみ。次。プロブくん。もうまずこんな胸の付け方してる子おらんからな。これだったらなんか、アンドロイドみたいになってる。次。上手。ええ感じやけど、やっぱ、バニー特有の光沢が出てない。少しこうやってピッとさ、光沢足すだけでも変わってきたと思うね。布っぽいバニーもあるっちゃあるんやけどな。その全部質感が同じようになってくるやん。バニーの光沢っていうのは、ほら、女の人の柔肌、足の柔肌、で髪の毛のスラッとした柔らかさ。この中に、ちょっとしたキュッと引き締まった硬さみたいなのがあるから、映えんのよ。次。2枚構成にしたのですが、ツイッター受けではとか、そんな話じゃないねん。全然、もともと上手くないねんから、1個のリソース避け、これも何度も言ってるけど。もっとかけたやろ。この1枚どちらか。次。もう、わためちゃんじゃないよ、これは。まず、似てない。くびれから下を描くのがすごく苦手じゃなくて、もうこの時点で顔もダメだし、肩の時点で大きさ揃ってないやん。この腕めちゃくちゃでかいやん。まずキャラクターの頭身を測ってすらいない。苦手とかそんな話じゃない。体の大きさを知らなさすぎるから、まずそこを書き直して。はい、次。重曹ちゃんね。もうこれガタイが良すぎるやん。深くなってん。はい、肩にクッキングパパなのよ。久々に登場なのよ、これだったら。男の肩なんよ。クッキングパパがもう重曹持ってんのよ。真四角になってんねん、こうね。違うね。ここで一旦ストップ。で、急に落ちんねん、こう、ストッと。ここを四角くしちゃったら、肩幅がでかくなってしまうねん。で、何度も言ってるけど、付け根から考えや。体が斜めになってるってことは、付け根はこうだ。今、ここで腕分かれてます。で、そのままこういってるやろ。だから全然角度が変わってくる。そうじゃなくて、ここからキャラクターは体斜めになってんねんから。ここからいかんと。じゃあほら、全然ならんやろ。肩が。次、これか。結局、バニーガールとしてはもう、こうや。シルエットが全然面白くないのよ。全然、みんなこの、ツイッター受けって言う割には、全然ツイッター受けしてるような、イラストのようなものになってないのよ。ほら、同じことやってるやろ？寸胴で、こうやん。バニーの良さがなんも出とらんのよ。ちょっと待って。バニーの良さが出とらんのよ。くびれが欲しいん。ここを見せたいから、脇も、なんでバニーのやつが脇が多いのかっていうと、ここを見せやんなあかんから、手を上げるしかないのよね。手を上げるしかないから、手上げたんやったら脇も見せましょうかねみたいな感じになるわけ。バニーはくびれないの。次。
ほら、みんな隠しょんよ。いかんのよ。背中見せてほしいんじゃ。正直胸のあたりは隠しゃええんじゃ。胸は他でも強要できるんじゃ。こんな感じの方がいいんじゃ。で、ここを繋げてもうたらダメなんじゃ。ここまで繋げてしまうと、襟が張った子に、ここガツーンってなってるってことはやで。こういう顔になるってことや。耳の下まで顎が繋がってるってことは、顎が張ってる子なのよ。みんな男の人でも首のあたりって首の筋肉とくっついてるやろ？くっついてんねんから、ここがガツって出てるっていうことは、ということはここ首の筋肉と離れてるってことや。違うやろ？首の肉くっついてんねんから。だからこう見えんねん。こう見えてスッキリ見えるようになる。人間っていうの。君たち、人間？ゴブリンか。ごめん。ゴブリンやったわ。ゴブリンやから知らんか。ゴブリンだから知らんか。はい、次。帰りたくなくて真顔になってる時を描こうと自分では可愛さ、かっこよさ、8対2くらいしようと思ったんですよ。影線が何対何くらいしよう。可愛さも、かっこよさも、何も出てないかな。別にわがままになってるんやったら、目で訴えてるとか、もっとできるじゃん。全然違う。感情が乏しい子の最大限の抵抗みたいな感じで頭思い浮かべない。もうバニーと全然関係ない話。はい、次。これも、どういう状況なんか全くわからない。赤ちゃんプレイでもしようとしてんのかこれは。情報がわからん。みんなは、何度も言うけど、ノウハウがないもんを書こうとしなくていいんだ。バニースーツのノウハウがないんだから、今もうバニースーツでツイッターで流行ってる人たちの真似事をすりゃいいの。ツイッターで受けるようなっていうやつを言ってるやん。そんな、なんたらの派生とか、好きな絵やねんやったら自分で勝手に投稿してたらええねん。俺のところには課題を持ってこいって何度も言って。俺のところには課題を持ってきてくれた。好きな絵は勝手に描いたらええ。はい、次、コウスケくん。見せたいとこなし。ふぶきちゃんにバニーを着せました。みこちにバニー着せました。で終わってんねん。そしたらダメなのよ、二人とも。アイドルにバニー姿を着せました。じゃあ、俺語ってあげよう。なんでルイバニーがああなってんのかってな。ルイがバニー姿を着ました。まず、ルイっていうのは、もともともう露出を全然しないわけよ。しないけど、着てくれました。でも、大胆にセクシーなポーズってのは取れないんです。本人も恥ずかしいから、そういうのは取れないんです。だから、本来、バニースーツとかだったら、この V 字ラインとかあれやろ？そういうところを本来は見せんなあかんけど、そういう部分を見せたりするとセクシーになっちゃうと。だからそういうとこは使えへん。それだったら、他の部分だったら何で活かすか。じゃあ、まず表情。すごい照れくさそうにしてて、手持ち無沙汰やから髪の毛とかをいじいじしてたりしてると。ね、それでも隠しきれないところってどこなんだろうなってなってくると、こう足がスラッとしてピンって伸びたところだったりだとか、このマスコットキャラを尻尾の代わりにして、この間に置くことによって、お尻の膨らみとかを強調させてるわけよ。で、今使える要素っていうのは、このお尻の膨らみだったりだとか、太ももだったかないのよ。ということは、こういう部分とかに力を入れなきゃいけない。で、さっき言ったように、こういうとこに引き締まってるところっていうのは、網目が集まってるからこうやって暗くなってるわけやんか。めちゃくちゃこう考えて書いてるわけよ。なのにさ、君たちの低たらくっぷりよ。だからなんやねん。それで魅力的な絵になるはずなかろうが。次、ココちゃん。まあ本家に似てたから、やけど、正直よくこれで1200いけたなって感じ。で、上から見てるやん。この辺りな。さっきの言ったこの視点で言うと、こう上から見てるから、こういう形になってるわけやんか。ここでなんかおかしい部分に気づかへん？これでわかる子いる？経理部くん正解。髪って言っただけかもしらへんけどな。髪の毛の先端見てみんよ。先端が揃ってしまってるやん。こうはならんやろ。髪の毛買って、アーチ型にならなきゃいけないっていうのは、この、こうぐるっとならんなあかんわけ。断面をこういう感じに描かなきゃいけないよと。この考えたら全然変わってくるやろ。次。知らん。これ、もうただ単にバニーにしただけなんよ。そうじゃダメって言ってるね。何も考えてないや。で、まだまだ顔が似てない。これ、バレバレやん。目を左右反転しました感がバレバレやん。こんなハイライトにならんから。これ、ドシン車。ハイライトってのは片方から来てんねん。両方とも真ん中に寄ってたりする。ライトどこにあんねん。ライトこんな目の前にあんのかいっていう。はい。まず、まだまだ人の顔からや。あ、そうや。全然さっきから言ってなかったけど。みんな、初めての版権キャラを描くときに、うちのお約束にしときます、これは。法律にします、法律。ゴブリン法にします。はい。初めての、武神伝読んでくれたはい。唐突やけど、武神伝チェックするか。そうだな。武神伝のあらすじを、かかげさんが面白く紹介してやろうかな。聞かせちゃおっかな。よし、じゃあ始めよう。かかげによる武神伝の適当あらすじ。はい、パチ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 。
武神伝。これは神に拾われちゃった男のお話の始まり。舞台はみんなが大好き、剣と魔法が飛び交うファンタジーな世界。そこで生まれちゃった主人公のトーマくん。このトーマくん、名家の長男の生まれで、勝ち組街道まっしぐらだったはず。だがしかし、なんということでしょう。この名家で超必須能力、魔法の素質。こちら、トーマくんなんと皆無。全くなし。これっぽっちもなし。無でございます。もう跡取り息子がこれでは親父がブチギレ。激おこぷんぷん丸。もう怒り絶頂息子をサンドバッグ DV ここに極めたりって感じ。そのトーマくん、ずーっと迫害を受けちゃうのね。全然、ろくにご飯も与えてもらえないの。で、そこで食べてたのが、丸くて、黒くて、まずい、兵糧丸ちゅうやつをね、ずっと食べてたの。もうそれしか食べさせてもらえなかったね。でも、トーマくんね、もうめっちゃいい子なの、この子。そんな状態でも、お母さんにね、産んでくれてありがとうって、母上様に感謝するわけよ。で、その母上様に感謝しつつ、自分の今の忍びない姿に、もうめちゃくちゃ謝って、でも、その魔法の才能がないからって、諦めることなくめっちゃ頑張って、木刀を振って、体を鍛えんのよ。そんな努力は認められず、結局、その家をね、追放されちゃうの。追放っていうよりかはね、とある儀式のために生贄にされるのね。どういう儀式かっていうと、鬼ヶ島みたいなところに生贄に持っていかれてしまうの。そう。で、このトーマくんね、10歳の少年なのよ。想像しやすいように言うと、未開拓のヒグマだらけのダッシュ島に放置されちゃうわけ。もう、なんも整備も整ってない。もうヒグマだらけ。もう超危険地帯っていうのが分かってる。そこに、ポイって捨てられるわけ。神に伝わるぐらいの虐待。そこで目覚めたトーマくん。もうここはどこだと言ってる最中に、やっぱり案の定、ヒグマの群れに囲まれてしまいます。トーマ少年、大ピンチ。大ピンチ。もう絶対絶命の話は一旦置いといて、一方その頃、マジでめっちゃくちゃ、引きこもってた神様がいてたわけ。もう超引きこもり。なんで引きこもってたかっていうと、もう超武術に夢中になって、もう極めた頃には死にそうになってたの。で、死にそうなになってた自分を見つめ直して、俺、せっかくここまで極めた武術あるけど、何も残らへんやん。めっちゃ焦ったわけよ。俺はこんな武術に夢中になりすぎて、世界のことを何も見ておらんかったって言って、もういろんなところふわふわと見てたわけよ。わしの生きる意味とはってね。もうおじいちゃんになっちゃってるからね。で、そこの、引きこもりの神さんは、空でぷかぷかーと浮いてたわけよ。どうしようもなさすぎて、もう読者に自分語りしてくるぐらい、もうどうしようもなくなってくんのよ。もう、もうわしダメだわ。なんか残さなきゃ、みたいな感じになるわけだ。で、そこでぷかぷか浮いてた時に、引きこもりのこの神様、見つけちゃったわけよ。ヒグマに囲まれるトーマ少年。もう、来た。待ってましたと。来たと。神様大興奮。来たぞと。なんやあいつと。もう熱狂的な野球のファン観戦さながら、もう、よし来たと。でも、この少年どうすんのかな。もうなんかすぐ死んじゃうようやったら、諦めちゃうようやったら、どうしよっかなみたいな感じだったけど、でもトーマ少年、やっぱ勇気ある子なのよ。もうそのヒグマに囲まれようが、もう殴りかかに行くわけよ。ここでもう、おじいちゃん大興奮。勇敢にも立ち向かったトーマ少年に感動し、おじいちゃん、もう嬉しくなっちゃって、このヒグマをニコニコでボコボコにしちゃうのよ。ボコボコに。で、トーマくんを助けちゃうわけ。で、もう神様、トーマくんにメロメロなわけ。もうめっちゃ可愛くて仕方ないの。で、トーマくんをもう見れば見るほどね、こいつめっちゃくちゃ才能溢れとんなと。もう才能の旨味成分たっぷりで、もうよだれダラダラなんで。育てて、自分のもうじい様の武術の遺産相続しちゃいたいってなっちゃったわけよ。私の武術の遺産相続しちゃうってなっちゃったんだ。もうトーマくんに。でも、トーマくんも、そんな愛情ってのを母親ぐらいしか受けたことなかったのね。その見知らぬおじいちゃんからの愛でも、弟子になれって言われたら、もうなっちゃったわけよ。だから、どういう物語なのかっていうと、武神伝っていうのは、追い出された男の子が、たまたまね、その自分の能力を継がせたいっていうね、神様に偶然出会ったことによって、最強のね、主人公、トーマくんが生まれたお話。で、俺が最後に言いたいのは、兵糧丸がなければ死んでた。そして、なんだかんだあって、で、
そこでヒロインのツンデレ金髪壁眼母音横乳ホットパンツ太ももムチムチのビーズちゃんと出会って、この武神伝という物語は始まっていくのです。はい。そして兵糧丸はなかったらやばかったっていうお話です。はい。めでたしめでたし、武神伝をよろしくお願いいたします。その金髪でかすぎヒロインの話をしなさい。はい。ですね、この武神伝ね、あらすじで言うと、1話の半分しか喋ってない。まだ1話。1巻の半分じゃなくて、1話の半分。もうちょっとなんか練習しときたかったな。これやったら。本の裏にあらすじ書いてない。およよよなんと、俺があらすじのカンニングをしたと思う。でもね、あとね、もう一つ、俺これが、この武神伝で好きなポイントがあるんだけど、これね、添削とかにも通じるところがあって、よくさ、いきなりできるやん。わかる？技とか教えてもらった。急にできるやん。みんなさ、今俺書いてるとこ見てるやん。書いてるとこ見てるけどさ、できんよね。トマくんは、見せてもらうことはできんねんけど、使えねえのよ。まあ言うて見せてもらっただけかみたいな感じだけど。だからめっちゃ日数経過すんのよね。結構序盤で日数経過すんのよ。そんな簡単にはいきませんよねっていうのはちゃんとね、作中でね、やってる。ここがやっぱ面白かった。もうね、いやだから珍しいぐらいにね、修行したところの描写がすげえ丁寧。でもやっぱりまだ使えねえ。そのあたりがね、かっこいい。敵はどんなやつが出てくるのか、いろいろ出てくる。モンスターも出てくるし、悪魔みたいなのも出てくるし、妖怪みたいなのも出てくる。ゴブリンは見当たらなかったな。まあいいでしょう。武神伝の話したら盛り上がった。もう一回言うかもう一回武神伝の話するか。もう一回武神伝のあらせで言うか。まだ全然始まらない武神伝の話するか。最初の10ページぐらいずっとどうでもいい描写入れてやるか。